いやー、どうしても焚き火をしたくて来てしまいました。多分マイナス10度を下回るんでしょうね。今回はコルマのファイヤーディスコを使用しています。なかなか便利です。あ、忘れてた。皆さん明けましておめでとうございます。今年もキャンプ、焚き火を楽しみましょう。僕も楽しみます。